カンニング竹山、国旗損壊罪って言うけど日本国旗が嫌いな人たちの気持ちはどうするんですか？その国が嫌いだろうと国旗もやすって行動にはならんやろ。こいつの中で外国国旗を燃やしてはいけないこと同整合性つけてるんだろ。竹山も橋本も国家斉唱しない教員は首にしろとか言ってたのにどこでスイッチが切り替わったんやろな。竹山の理屈だと日本は欧米を超える自由な人権国家ということになるが。一般人からしたら国旗を燃やしたいとして国旗なんてどこで手に入れるんだよ。って疑問から始まるで。じゃあ日本国旗が嫌いな人たちを嫌いな人たちのことも考えろよ、わら。頭おかしいんじゃねえの？嫌いなら何してもいいのか？そもそも普通に生きてて国旗が嫌いになるなんてないよな。カンニング竹山が嫌いな人の気持ちはどうするんですか？